疲れさんです。お疲れさまです。4月29日になりましたよ。もう0時回りました。フランス時間、うん、0時4分ぐらいかな。はい、はい、今日やること分かってますね。コロナ関係で。そうだね、今日見てたよね、一緒にね。3時からね、はい、エドワード・フィリップ、フランスの宰相が長いことお話になってましたよ、うん、長かったよね、うん、結構長かったよ。の前置き長いからどうしようと思った。その前置きっていうか、前置きの時点でもうはっきり言っていたことがありますよ、うん、ね、これはコンサンフォの記事ですよ、うん、今日はだからコンサンフォと、まあ、いつも通りっていうかね、うん、ル・モンドの記事でまとまったのもすごいね、便利ないい記事が上がってて、ル・モンドで、うん、そのね、もうこの日付順にね、どう対応したらいいか分かるよっていう、うん、日付時系列にもうブワー喋ったじゃん、うん、もう時系列バラバラで、うん、何が OK で何がダメとかいうのをさ、うん、もうぐっちゃぐちゃで喋ってくるから、まあそんな別にいいんですよ、別にディスってるわけじゃないですよ、しょうがないですよ、うん、けどその全部そのル・モンドさんが時系列に並べてくれてるわけですよ、うん、5月7日から OK なもの、6月まで待たないといけないものとかね、うん、書いてるわけですよ。だからこれを中心にこうさらっていこうと思うんだけど、うん、そう、最初に言いたいのは、うん、っていうか、もうエドワード・フィリップさんが最初に言ったのは、うん、いやいやと、この5月11日に絶対解除とはならないよと、外出禁止が、うん、解除の予定になってるじゃん、うんうん、だけどそれは確定ではないっていうことを言ったよね、うん、はっきりとね、延期になるかもしれませんよと、うんうん、だからこう皆さんいい子にしといてくださいと、うん、いうことですよ、うん、いうことですよ。それ何をね基準にっていうと、成績表がつけられると、うん、いうこと。成績表、うん、っていうとなんか言い方はちょっとあれかもしれないけど、成績表だからコロナの感染者数っていうかさ、うん、その状態が収まってるとことすごい差があるわけですよ、うん、めちゃめちゃ患者数多いとこと、もう全然いないとこと分かれてて、うん、その全部一律に、はい、外出制限ね、外出禁止解除ってわけにはいきませんよということ、うん、地域別に分けるっていうことを言ってますよ。ちょっとそれについて最初にもう説明しておこうかな、うん、そう、それはね、その赤と読んどこか読んどいて、はい、どうぞ。ラカルトデデパルトマン、うん、オージュ、うん、エベルトベルね、これはベル、キバコンディショネ、うん、条件付けするよ、赤と緑が何を、うん、デコンフィルマ、そう、外出制限解除を条件付けすると、うん、このね、カードが明日か、カードっていうか地図がね、うん、明日からね、スタートする予定なんですよ、うん、デジュディって、うん、書いてあるけど、どういうことかっていうと、うん、まあ説明されてるんだけど、そのまずまあ木曜日に行って出るって言ってるじゃん、うん、で7日に出た分が決定的になると、うん、デタミノンツって言ってる。何に関して決定的かっていうと、うん、5月11日に緑の方はちゃんと解除になるけど、うん、赤は条件ついてくるよっていうか、より厳しい感じで始まるよっていうことが決まると言ってる、うん、なるほど、うん、例えば何がね、それが該当してくるかっていうと、学校関係とかね、うんうんうん、学校関係と、あとはあの公園が開くかどうかのあたりですよ、うん、ということ。まあでもソンデタイエです、ソンデタイエ、うん、ここに書いてあるけど細かいこと言ってない、そこまで細かいことね、うん、言ってませんよ。そしてちょっと待ってよ、またもう、そうそうそう、うん、細かいことは言ってません。でよ、何を基準にその赤と緑を決めるかというのが、まず2つあるのかな、うん、あの基準がね、うん、でプミエクリテア、1つ目の基準が、うん、新しい患者数、人口に対しての新しい患者数ですよ、うん、それとあと2つ目は、あ、3つあったかな、ごめんね、うん、2つ目の要素はこの病院が受け入れられるキャパシティがあるかということですよ、うん、その場所にね、病院のキャパシティ、うん、その地方の人口に対して、うん、そして3つ目が、テストの準備ができているかってこと、うん、感染をね、うん、そう、それによって緑と赤を決めると、うん、でそれをだから毎日毎日成績表の毎日って書いてあったと思う、シャック力って書いてあったと思うけど、うん、毎日出すと、うん、おそらく、うん、でこのここが赤でここが緑だよみたいな感じ、うん、おそらくだけど、やっぱりもう5月11日からね解除されるっていうので、なんかふわーってなっちゃう、ないのを抑えたいっていうのもあると思う、うん、
もちろんね、その具体的にその地域別にするからっていう理由もあるけど、それを毎日今からこう示していくことによってさ、うん、みんなのこう気分も引き締まるじゃん、国民のね、うん、わかる、うち赤だからこれこのままいくと5月11日大変だぞとか思うわけじゃん、うん、まあ、間違いなくパリ赤だわ、うん、じゃないですか、かもしれない、赤でないはずがないって私は思うんだけど、うん、そうということですよ、うん、で5月7日の状態、うん、5月7日の成績が、うん、赤緑のその状態が5月11日の外出制限に響くと、まあ、外出制限解除にね、うん、解除されるならばね、うん、そう状況によっては解除されないっていうことを最初に言ってました、うん、エドワード・フィリップは、まあ、それを踏まえてでもまあ予定では解除ですよ、うん、予定では解除で、まず私がさ言いたいのはさ教育面ですよ、うん、これね4月21日のかなにやってるの、うん、覚えてる、うん、やってたね、4月21日に文部省のミシェル・ブロンケか、うん、があの文部大臣がその外出制限解除の後学校がどういう風に始まるかっていうプランを立てた、うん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 、立てましたよ。でも今回今日のエドワード・フィリップが喋った内容でちょっと入れ替わったちょこちょこ、うん、でもちろんなんかインタビューされてて、うん、そのミシェル・ブロンケがどういうことって聞かれて、うん、だからエドワード・フィリップ今日言った方が結局尊重されますよってことをね、うん、まあ、当たり前だけどね、うん、そうこれは仮定っていうかね、うん、の話で何が変わったかということですよ、うん、まず何が変わったかこれだからさ覚えてる、最初にさ5月11日の1週目に行ける人たちだったじゃんこれが、うん、で次の2週目5月18日の週に行けるのが2番で、うん、であこれもね、うん、で、年中年少、うん、は6月中にっていうプランだったんだけど、うん、まず高校はなしになった、うん、高校は未定です、うん、全然未定、うん、5月末に分かるのかな高校ね、そう、うん、高校がもう5月末に開けれるかの決定、うん、末に開くんじゃないよ、5月末に開けれるかを決定ですよ、6月以降にね、うん、ですよ、うん、そして中学だからこれも未定になりましたよ、うん、これも地方によってはよ、うん、あ、見てって言ったらあれかな、地方によって5月18から、うん、と言われてる、この地方によってっていうのがこのさっきのキャクトによるわけ、うんうんうん、だからエドワード・フィリップはこのキャクトのね説明をした時に2つ例を挙げてて、それは学校と、うんうん、もう一つは公園、うん、赤のとこは学校と公園、中学、うん、そう中学と公園が開かないかもねっていうことを言ってる例として、だからこれによってくるから、その中学生のお子さんがいる場合は要注目ということですよ、うん、で間としても6と CGM と 3KM からっていう話、うん、当初こんな感じだったけど、うんうん、優先がねこっちから開くと、で小学校は全部一応ね今の時点で全然ね、うん、この学年指定されてないから、うん、一応5月11日からこれはもう全部開くっていう話なのよ、うん、ここはね、うんうん、小学校と幼稚園は全幕、うん、ただし全然義務ではない、自由、うん、行かなくてもいい、行くのは自由で、そもそもこれも言ったけどさ、うん、このことやった時に言ったけど15人以下、うん、1クラス1クラス15人以下っていうことはもう自動的にさ毎日は行けなかったりとかするわけじゃんね、うんうん、時間ずらしてとかね、そうということだから、この時にも説明したけど、その遠隔授業ともう並行してやっていく、うん、うわーで5月11日の学校とかじゃなくて、うん、並行してもう小グループでやっていくと、いうこと、テレビ電話の続けると、ね、そういうこと、テレビ電話のね授業してるじゃん、まあずっとしばらくね続くということですよ、うん、ただあそう、ここは10人以下かな、10人以下、これも言ったね、うん、10人以下じゃないとダメ、グループ的にね、で保育園も10人以下ですよ、うん、保育園っていうか託児所とかね、うん、託児所、託かけた、託児所ですよ、うん、そう10人以下ですよ、うん、っていう話でよ、あと今マスクをつけることがさ、その5月11日からさ、いろんなところで義務化されるんじゃないかっていうことが言われてるんだけど、うん、学校はどうかっていうとよ、うん、幼稚園以下は禁止、うん、禁止ですよ、つけたかったらつけてねじゃなくて、うん、禁止、完全につけないで、つけちゃダメ、マスクをつけちゃダメ、うん、で小学校は勧められてない、うん、特殊な場合を除き、うん、特殊な、これマスクって書いておかないとかんかな、
特殊な場合を除き、例えばまあちょっと風邪ひいてるとかさ、うんね、くしゃみが出るとかさ、鼻炎で、うん、そういう場合、リスクがある場合のマスクをつけると。で、中学校はつけないといかんみたいだね、うん、というシステムですよ、うん、とりあえずこれが学校関係、先にちょっと言いたかった、うん、変わったからね、うん、そう、あの前回言った話とね、うん、これが今の時点の最新の情報、5月11日このままもし外出制限が解除がもう予定通り実行されるならば、うん、一応始まるという形ですわ。まあ少人数ずつだけどね。なるほど。そう、これがね学校の話ですよ、うん、え、ちょっとめちゃくちゃ長くなるかもしれんっていう心配してきた。さっさか行っていいだから、うん、さっさか行こう。これはいいや。そう、だから5月11日から何ができるかなっていう話をもうじゃんじゃんしていこう、うん、もうタイトルだけ読んでいこう。どうぞ、うん、ソフティでペソネルアジペソネルアジ、うん、そう、もうだからご老人ね、お年寄りの方は、うん、出ていいと、アテスタションなしで、うんうんうん、っていうかさ、アテスタション、そう、証明書はさ、うん、基本なくなるはずなんだよ、もう5月11日から、うん、いらないね、うん、なしで出れる。ただし100キロ以上の移動の場合、100キロちゃうわ、10キロ以上かな。いや、100キロとかです、ね、いや、それは移動できる範囲でしょ。移動できる範囲は100キロだけど、10キロ以上から確かね、証明書を書かないといけない。出てくるんちゃうかな、この後に、うん、ただ、そう、このルモンドの記事にも書いてあったけど、うん、めっちゃ大きく書いてあったけど、うん、これ今日の8時時点の情報ですと、うんうんうん、ひっくり返るかもしれませんと、また変わるかもしれない、明日とかになって、うん、まあでも、それをすごい書いてあった、うんうん、だけど、まあ、今の時点の情報をお届けするということですよ、うん、まあ、把握しとこうということですよ、うん、そうっていうことね。アテスタションなしで出れますよという話、うん、そして小学校が開くと、これはもう言ったな、ずっと言ったね、うん、OK 言ってますね。そしてこれも言った、保育園とか託児所が OK という話をした。でだ、あ、これね、今すごい大幅に減らされてるじゃん、うん、メトコとかがさ、うんうんうん、それをちょっと走らすという話、うん、70% を目標にしてるみたいなことを言っているけど、うん、でもそのエハテペ、例えばパリ市のね、交通公団が言うにはもう無茶だろうと、うん、なぜかというと、まあ書いてあるかな、ここにもキャパシテリュイッツですよ、うん、2席に1つはさ、潰す、うん、潰すっていうか言い方あれだけど、うん、座れないようにするで、こう混雑しないようにしないといけないじゃん、うん、だから本当にめちゃくちゃ人いるって、めちゃくちゃ人が必要になるって言ってるわけ、うん、そのメトコとかね、うん、パリ市のね、その交通の仕事に携わっている人たちはめちゃくちゃ人いるじゃん、普通に考えてよ、監視しないといけないから。そう、ね、そうで、しかもよ、そのメトコのさ、運転手さんの人とかさ、その仕事してる人もみんな子供がいるわけじゃん、うん、で子供は家、まだ学校行けなくていないといけなかったりして、うん、自分が仕事に来れるかも限らないっていう状況で、うん、そんな何、見張りの人まで必要で 70% 走らすっていうのは、まあ、ほぼ不可能じゃないかって言ってるぐらい、うん、どういうふうにするのか、これはちょっとすごい気になってて、うん、なんかちょっとごめん、脱線しちゃうみたいなんだけど、私が本当やりたかったのこれね、うん、この内容をちょっとやりたかったのよ、うん、前にね、これいつだったかな、1週間ぐらい前の記事、うん、これについての続報が出てないからちょっと置いてたんだけど、うん、見てこれ、ここ読んで、ビアントデピスト、うん、そう、スペシャルデコンフィルム、外出制限ね、解除に伴って特別にめちゃくちゃ自転車のよ、ね、うん、通路をこう何、整備するという計画がすごい進んでると言われてて、うん、で発表がもうすぐだと、明日発表されるみたいなことを1週間前に言ってて、うん、発表されてないね、全くね、うん、これ実現しないと結局もう電車にブワー行っちゃうからね。そうだね、うん、もう早いこと本当にさ、パリ市はさ、言わなあかんねん、うん、でも多分やってるんでしょうよ、まあやってんね、そう、それ次第でそのエカテペの人たちも楽になるっていう話だと思うけどね、うん、そう、この辺ちょっとね、続報が入ったら伝えますよ、うんうん、ということですよ。バスも走る、スクールバス走る、うん、タクシーが走ると、うん、でタクシーは必ずマスク義務、うんですよ、5月11日からね、うん、そして、まあ、電車も走る、うん、だけど電車は予約が必要と、うん、遠く行く、あ、電車って普通の電車じゃなくてね、うん、遠くに行く電車ね。で、さっき言ってたね、100キロ、うん、100キロね、うん、そう、100キロ以内だって言われてて、あ、100キロ以上の場合に
証明してほしいんだわ、うんうん、だね、そうだね、うん、でもでもやっぱりすごい重要な状あれ状態かな、理由じゃないといけないのかなみたいなこと書いてあるね。なんかこれも割れてるね、記事によって、うん、なんか記事によってちょっとまちまちなとこがあるけどね、まあとりあえず100キロまで動けるようになったということですよ、うん、そしてこれはちょっと読んどこうか。Ils seront autorisés, mais limités à 10 personnes. そう、10人以内、何がって言ったら、外でね、うん、集合したりするのが10人以内ということですよ。うんうんうん、もうそれもね、距離置いてってことよ、うん。そう、人が集まるのが10人以内ですよ。うんうん、で、5月11日から外でスポーツもできるようになると、うん、いうことですよ。ついに自転車も。うん、ジョギングももう家の周りだけ走らなくていいわけですよ、うん、解除されたらよ、外出制限がね、うん、ということですよ、もう1キロ以上走れますよ、うんうん、ということね。でもちろんだけどね、うん、その集団のスポーツはアウトです、うんうん、です、室内でもアウトです。でこれはすごくねいいニュースだと思ったのよ、ここわかる、l'ouverture desBibliothèque, médiathèque et des petits musées. そう、だから図書館とかは開くってこと。DVD とか借りれるとこ。うん、そうなんだ。そう、距離を取れるから。そう、それに対して、ちょっとこれ全部紹介したら長くなるでしょ。私まとめて言った方がいいもん、ここから。いやいや、任せる。全部言ってっていい、うん、全部言ってっていい、うん、そう、だから、まあここでさ、これを機会にさ、そのどこが開いて、どこが閉まってるかっていうことも先に言っとこうかな、うん、長くなるから、うん、で5月11日、これでもね、このまとめて、ルルモンドさんまとめてくれててもちょっと長くなるから、いや結局、第一段階、第二段階があると言っている、うん、その外出制限解除に関しても、うん、一応予定としては5月11日、うん、ここから1ヶ月の間、まず最初の段階ですわ、うん、第一段階ですわ。でこの間にまず小学校が開くわけじゃん、うん、小学校、うん、そしてお店、基本的に、うん、お店も開くと、うん、商店開きますよ。でも開かないのありますよね、例えば何、カフェ、カフェ、バー、レストラン、まだあるよ、なんだっけ、大きいミュージアでしょ、ああそうね、博物館とかね、美術館関係、うん、映画館、うん、とか、うん、娯楽施設がダメですよ、うん、娯楽施設、娯楽施設は罰ですよ、うん、ということですよ。中学校はわからないと、うん、中学校はわからないよ、もしかして18から、うん、高校はダメでしょ、高校はダメ、高校はあこれもわかんないんだよな、もしかしてだもんな、うん、ということですよ。でカフェ、バー、レストランに関しては5月の末にどうなるかっていうことが言われる、うん、なんて言ったらいいんだろう、この先の予定が言われると、うん、予定が決められると言われている、うん、つまり5月の末に開くわけではなく、でもさ、どうなるか言ってくれる、どうなる、そう、どうなるかを言ってくれると、うん、ただちょっと手がかりになるというか、まあまあ、9月までダメなことがあるわけですよ、うん、それは5000人以上集まるイベントがダメなんだよね、うん、そのショーとか、うん、コンサートとか、サッカーもそうだよね、あ、そうだね、サッカーもね、サッカーもそうだ、うん、そう、ダメなのよ、9月だから最大9月じゃん、これってもうマキシマムにさ危ないことじゃん、うん、5000人以上が集まるって、うん、だからバーレストランが開くっていう話もさ、うんうん、まあ最大で9月じゃないかと言うても長いけど、うん、まあただいろいろ今案出てるよね、うん、出てるでしょ、見たことある写真とかで、結構ニュースとかでも出てるけどさ、席にさ、いや席は減らさずに、うん、もうなんかこうプラでさ、うん、プラの番でさ囲うわけよ、あもう個室みたいな、そうそうそう、一席一席を囲うっていうね、あことをするっていう案が出てたりするわけですよ、うんうん、そう、だから、まあ、マキシマム9月じゃない、うん、でもまあそれはないよな、分からんね、分からんけど、そう、あ、ただこの先出てくるわ、7月の半ばとか言われてて、うん、
この間やったじゃん。でストラン関係7月半ばじゃないかと、うんうん、でもうあの6月せめてね6月にしてくれっていう話が出てるって、うん、だけどそれはね無理じゃないかって言われてる、うん、そうやっぱちょっとちゃんと見ていこうか、うん、ちょっとパーッと見ていこうか。そうお墓が開くよと、うん、お墓が開きますよ5月11日からね、うん、そんでああこれは亡くなった場合のね亡くなった場合のあれかお葬式のさあの参列人数の話だわ20人に制限されててそれはずっと続くよと5月11日の後も、うん、でこれねこれはだから県によるってこと、うん、公園だから公園は開きませんよということですよ。ジャルだそう今のとこわからないだから公園も×ですわここに書くけど、うん、公園×あと海も×みたいなこと書いてあったな、うん、海ないけどパリはね、うん、そうもう×ですよということ普通のお店と小学校だけ開くっていう感じかな、うんうん、そうだねとあと大きいスーパーもダメだ、うん、ということねでこれを行ってそうここに書いてあったかなマスクあまあマスクつけた方がいいって言われてるねお店開くけどね、うん、ということよでやっぱり入る人数を制限するって今まで通りだね、うん、ということですよで市場も開くと、うん、県によってくるけどこれもね、うん、あの許可が下りたらでそうだここだなもうすでに開いてる巨大なマーケットスーパーはいいけれども、うん、それ以外は開きませんよっていう、うん、大きいところはダメと、うん、でまあテレトラバイテレワークを続けてくださいという話だね、うん、まあでもわめっちゃ長くなっちゃうやっぱりまとめた方がいいかな。これはだから陽性の人は必ずもう特定の場所入るか、うん、もしくは自分の家にもうこもってくださいという話、うんうん、まあ普通の話だな、うん、なんかちょっと待ってでマスクを配られてまあそれ以外にもっと、うんまあ、当たり前のことなんだよね結構当たり前のこと言ってたよね、まあ、思わないもう知ってること知ってること言ってきたみたいな感じじゃん、うん、新しいことってその本当に地図の話、うん、赤緑の、うん、地図の話ぐらいじゃん、うん、とまあ中学と高校が開かないっていう話ぐらいちゃうかな、うん、だって当たり前のことじゃんこれ時差通勤してくださいとかいうのも、うん、当たり前の話ですよこの辺もこの辺も言ったね全部博物館とかはアウトですよと、うん、いうことも言ってスポーツもダメでしょもちろん、うん、映画館とかもダメ海岸ダメ、うん、レストランそうほらこれを言いたかった、うん、レストランとかねプッコバブルって言われてる6月15日に開くのは、うん、もう無理とそう諦めてほしいと言われておりますよ、うん、ポユノールメアフに言われてます、うん、でああこれねスポーツねスポーツも9月までしないということですねスポーツってそのサッカーもねそう、サッカーもね、うん、まあ全般よ、うんうん、全般で、これも言った、5000人以上はアウト、うん、9月まで、うん、で、結婚式もまだやしないでっていう話ですよ、まあ、そうだね、うん、うん、ということですよ、そうだね、人集まっちゃうからね、うん、そうだね、そう、ということですよ、ちょっとバラバラ長くなっちゃったけど、うん、長くなっちゃったけど、だから要するに5月11日に解除とは、うん限らないし、うん、開いたとしても解除したとしてもこの明日から発表されるゾーンによって、うん、赤と緑のゾーンによって結構変わってくるから注目しておきましょうということですよ私が言いたいのはなるほどそう、うん、まあ一応すると思うよ、まあ、するでしょう、ね、一応外出制限解除自体はすると思うよ、うん、その解除しないかもねって言ってはるけどさまあまあまあ、まあ何かね、そういう風に言うかもねいや言ってちょっと気を引き締めてほしいからってことでしょ、うん、分からんけど違うの分からんけどちょっとごめん試験が入ったでだから、まあうんね、状況によるとそうねそりゃそうだ状況によっては、うんうん、予定はしてるけどねそう見てっていうことですよ、うん、まあでも結構割れてるんじゃないかな準備が、うん、全然ねこの例のねさっき言ったパリのね、うん
道路整備の話も全く出てないから、うん、細かい話がこれ1週間前にざっくり出ただけで、うんうんうん、そうちょっと注目していきたい。特に公共交通機関がえらいことになっちゃうから、そうしないと ね、うん、そうね、うん、みんな仕事しちゃったらねということですよ。なるほど、はい、ということで、はい、今日はエドワード・フィリップの今日の演説についてまとめました、うん、はい、今日はここまで。